早速セイバーのライドウォッチを塗装していきます。なんだかんだでライドウォッチの塗装は久々だね。またこのライドウォッチが欲しいみたいな企画やってくんないかな。せっかくだから LED も交換しておきます。最初は赤色でいいかなって思ったけど、セイバーの複眼ってオレンジ色のイメージがあるから、今回はオレンジ色にしておきます。これはもうただ自分が楽しいだけの時間です。でも今回は1個だけだから物足りないな。次の仮面ライダーはもっと光るアイテムたくさん出してほしいな。スーパーヒーロー戦記に先行で出たりするのかな。とりあえず黒いパーツはしっかり黒く塗ります。成型色だとちゃんと黒くないからね。で次はゴールド、赤い成型色にそのまま吹いちゃいます。全体的にまんべんなく。背面のパーツもしっかり塗っておきます。ベゼルパーツもちょっと模様つけとこうかな。で次はオレンジ、ちょっとグラデーションにしたいからムラがある感じで塗っておきます。ゴールド、オレンジ、レッドの順番で塗るとレッドの発色がすごい良くなるから、暇な時にでもやってみて。で次はレッド、軽くグラデーションがかかる感じで塗っていきます。今回はそこまでがっつりグラデーションにはなってないかな。で仕上げはいつも通りクリアを拭いてツヤツヤにして終わりです。こんな感じになりました。全体的に炎っぽいイメージにしてあるけど伝わる？これ背面見るとこんな感じ。光の加減でレッドとオレンジのグラデーションっぽく見えます。全体的にツヤツヤです。顔の位置に回すとこんな感じ。オレンジの発光がいい感じだね。個人的にはいい感じにできたと思うけど、どうかな。それじゃあベルトと連動します。